おう、マイナスイオン。すげえ。落氷注意だって。ちょっと手前に大きな滝があって、糞兵衛の滝ってなってたな。で、多分、あの辺りがね、えりも岬、えりもの春はのやつ。こんな感じか。おお、月がちょうど綺麗じゃない。うん。まあまあ寒い。